今回はですね、デノン RCD-NQ の CD 音飛びの修理を行っていきます。症状なんですけど、滅多に出るものではないんで、一応別撮りで撮ったんで、まずそちらをご覧ください。今の映像のようにですね、特に後半の方ですね、CD の後半の方で時々音飛びがありますね。これの原因が2つありまして、ピックアップの劣化と、あとはその繋いでるフレキシブルケーブルが硬化してしまってるのが原因ですね。今回はその2つを交換していきます。これ交換用のピックアップですね。SFP101N の16ピンです。アッシーですね。これモーターのまで全部ついてるやつですね。必要なものは概要欄に貼っておきます。で、これ交換用のフレキシブルケーブルなんですけど、これ撮影前に一回交換してるんで、今回は交換しないんですけど、結構純正のオリジナルのものだと結構硬くなってるんで、それが音飛びの原因だったりするんで、なるべく交換してください。これが原因のこともあるんで、これだけで治ることもあるのかな。今回はこれ交換しただけじゃ治んなかったんで、こいつも交換するんですけど、でもこれ一回交換されてますね。
組み立てが終わったんで動作チェックしていきます。動作確認した部分で音止めしてなかったんで、これで修理は完了です。これ以前にも動画にも撮ったし、配信でもやったんですけど、この前の動画見直したらなかなかクオリティが低くてですね、撮り直そうと思って今回撮り直しました。こんな風にちょこちょこ撮り直していこうかなって動画があるんで、少しずつ撮り直していこうとは思います。本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。